外国語学部グローバルコミュニケーション学科4年宇佐美咲乃と池田彩香です。短い大学生活の中で様々な経験をしたいと思っていたところ、海外インターンシップを見つけ魅力を感じました。大学2年時にマツリンハワイというイベントの運営スタッフを経験し、それが私にとってプラスになったことから3年時にこのジャパンベトナムフェスティバルに参加を決めました。今回は島田市のお茶を海外に定着させるということを目的としてこのプロジェクトを進めてきました。島田市役所の方、近畿日本ツーリストの方と私たちで一つの企画を立てブース運営を行いました。自分たちが思っていることと企業の方が求めていることをどうマッチさせて一つのブースを作り上げるのかということにとても苦労しました。何度も打ち合わせを重ね、ベトナムの気温がとても高いということから冷茶サービスをメインとしてブース運営を行いました。ベトナムではコスプレが人気ということから、私たちは浴衣を着て一緒にブースに立ち、写真を撮ったりクイズやアンケートなどを行ったりしました。日本語を話せるベトナムの方が意外に多く、2日間楽しいブースになりました。企業の方と一緒に行ったことで計画の実行性や社会人としてのマナーが身につきました。今後自分たちがやりたいと思ったことは何でも挑戦していきたいと思っています。